今回は宇都宮市の教育委員会が採用したプログラミング教育の教材アーテックロボについてお話しさせていただきたいと思います。7月の6日の土曜日の朝刊に、こんなような記事が載っておりました。実はゴリ先生の教室でも約3年ほど前からアーテックさんの、ロボットプログラミング教材を導入してプログラミングの教室を展開しております。ですから非常にもう3年目に入りますけども、非常に使い勝手がよくできてるなというところがありますので、ちょっとその新聞の記事と合わせながらお話をしていきたいと思います。このようにこのチャンネルではソロバン学習やプログラミング学習を通してお子様の能力開発に役立つような情報を流していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。またその記事の内容でですね、早速入っていきましょうか。4年生の総合で、ちょうどそうですね、2020年からプログラミング学習小学校で始まりますよ。パパママ非常に、関心を持ってるんではないでしょうか。で、僕らもどんな教材をそれぞれ学校が採用するのかなっていうのはいろいろと気になってたところです。まあちょうど今月の頭にですね、新聞でまあ運よくというか、うちが使ってるアーテックさんと同じものを宇都宮市では使ってくれるということだったんで、まあ当然学校用とうちの教室で使ってるものっていうのは当然違ってくると思います。学校は学校でオリジナルのカリキュラムが入ってるでしょうから、そこは全くイコールではないとは思うんですけども、ただうちでも3年間使ってきて、まあ類似するところ、まあこういうふうになるんだろうなというところがある程度読める部分に関しては、ちょっと今回ゴリ先生の考えでお話していきたいと思います。まず記事の中で4年生の総合でロボットカー信号を使ってという話がありました。で、まあこんなようなアーテックさんの画像があるんですけど、結構ブロックで自由にいろんな形のものを作れます。当然車であったり信号機であったり結構簡単に作れるんですね、オリジナルのものが。で、本物の、まあ本物に近いというか、という信号機なんかも作れます。歩行者用の信号機、あと自動車用の信号機ですね、あとは当然、音が鳴る、歩行者用で音を鳴らせるような信号機も当然作れますし、まあここで非常に面白いんですけども、例えば時間によって、自分で制御ができるんですよね。赤の時間を変えたり、青の時間を長くしてみたり、点滅時間を早くしたりですね、そういうものができます。例えば宇都宮で夕方にみんなが帰宅のラッシュで自動車が渋滞するんだ、それを解消するために、例えば宇都宮駅方面に向かって青の時間を長くしたりとか、いろんな想像を描きながら自分で変更しながら、この時間帯だけはこういうふうにするというような制御もできるので、非常に子どもたちのオリジナル性というか発想力非常に活かせると思います。その次ですね、5年生の算数、正多角形の整数というような記事が載ってました。実際ゴリ先生の教室ではもうロボットを使ってしまいますので、ロボットにボールペンを持たして、そのロボットが自動で絵を描いたり、イラストを描いたり、図形を描いたりというような学習をするんですけども、記事の内容を見ると画面上でというふうに書いてあったんで、ここら辺は多分オリジナルのカリキュラムになってるんだと思います。画面上で、例えば何秒間直線を何秒間進んで、その後に右に、どれぐらい角度、90度で曲がるとか、っていうのを例えば3回繰り返します、1回2回3回繰り返しますっていうと、三角形ができたりとかいう、そういうような、流れになってくると思います。これも非常にそれの組み合わせでですね、楽しく、まあ実際にゴリ先生のこのチャンネルの中で昔カメさんを使って、図形を描くのをやってたんで、そのあたりもしあれでしたら見てもらえるといいかもしれませんね。で、6年生の理科、光、あと人感知センサーを使う。そう、これが、結構面白いんですよね。センサー関係、まあよく世の中でこれから伸びるであろうと言われている部門ですよね。センサー関係。で、ロボットも実際、小学生で触れるロボット、こんなすごい性能なんだっていうロボットです。センサーを触れます。光の明るさ、暗さによって明るければ、例えば数字が高くなる、暗くなるにつれて数字が小さくなる。人感知センサー、これまあ例えば赤外線を飛ばして帰ってくる時間が早ければ近い、遅ければ、
遠いんだというような数値、全部センサーは数値に変えて、その数値によってロボットを制御していく。例えば今はもう車なんか結構ついてる、その衝突防止のシステムですよね。これなんかも近づけば近づくほど数字が上がるんであれば、遠ければ遠いほど数字が低いんであれば、例えば80以上になったら自動でブレーキを踏みなさい、人までの距離が 100になったらもうぶつかるよっていうんであれば、手前の20ぐらい余裕を持たして、数字が80以上になったらブレーキを踏みなさいというような感じで制御してあげれば、このあたり衝突防止のシステムなんかも作れると思います。最後の記事、これすごくゴリ先生好きなんですけど、アンプラグド、全学年の教科でコンピューターを使わずに、まあ機械的なも、ロボットも含めてなんでしょうけども、機械的なものを使わずに論理的考え方を学ぶ、これすごくいいと思うんですね。じゃあ何も使わないのにどうやってそのプログラミング的思考を学ぶんだというような感じなんでしょうけども、まあ当然このあたりはオリジナルで学校の先生方がいろんなことを考えられると思うんですけど、例えばクラスでどっかの公園まで行こうと街を散策するんですよね。街を散策すると非常にプログラムで制御されているものってまあ多いです。もう出た瞬間に例えば歩行者用の先ほどの信号がある。これも人を感知して例えば自動で変わるであるとか、秒数で変わるであるとか、これはもう制御されてますよね。コンビニなんか行っても自動ドアがある。なんで人を感知したら、扉が開くんであるとか。例えば公園に向かって歩いてるところで車庫なんか人を感知するとライトが光るものとかありますよね。あれなんかもそうですね。先ほどのセンサーを使ってやってるだろう。であるとか、あとは自動販売機ですよね。なんで100円入れてもボタンは光らないのに150円入れた瞬間に買えるボタンだけが光るんだろうとか、いろんなものがあるんです。そういうものを見ながら街中を歩いて子どもたちが見つけて、あと班に分かれていろんなことを相談して、これはどうやってプログラムで制御されてるんだろうって話し合う。これだけでもすごく勉強になると思いますし、もう何時間も時間は絶対的に必要だと思います。非常にいい、取り組みだと思いますね。まあこんな感じで今後もですね、ゴリ先生のこのチャンネルでプログラミング学習、プログラミング的思考の話であるとか、ソロ版学習を通してお子様の能力開発に役立つようなチャンネルを作っていきたいと思いますので、ぜひ、いいねとですね、あともしよろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いします。